皆様、ごきげんよう。お花畑の魔女アザリアです。室井優月氏が、週刊朝日でコラボ問題について取り上げていました。氏は、その中で、都が公開した文章はずさん。行政職員を増やすべきではないのかと発言しており、なんだかとてもまともです。個人的に面白かったのは、コラボをはじめとした何かを、面倒くさい人たちと言っていたところですね。思わず笑ってしまいました。ついフェミ観察のつもりが、予想外に、まともな意見で面食らっているアザリアでした。